こちらの方も同じように外側に引っ張ります。はい、でこのような形で外れてきます。はい、皆さんこんにちは。 DIY チャレンジのヒデです。今日はですね、こちら日産デイズグレードハイウェイスター X 型式 DBA-B21W 年式の方が平成25年6月登録ですね。こちらの車両のですね、リアバンパー、こちらの脱着の方をこれから DIY していきたいと思います。まあ、右後ろね、だいぶべっこりへこんでるんですけれども、こちらですね、ちょっと後で熱を入れてですね、戻す作業をしたいと思うんですけれども、まずはバンパーの脱着の方ですね、こちらの方を動画にしていきたいと思います。それではですね、アングルが変わります。はい、まずはですね、上からやっていきたいと思います。ここにですね、10ミリのボルトがあります。はい、こちらとあとこちらですね。はい、それからですね、クリップが1箇所、2箇所、3箇所ありますね。こちらの方も外していきます。前ツール紹介で、紹介しましたこちら KTC のクリップ外し、非常に便利です。マイナスとかでやるより取りやすいです。はい、こちら下の方取れました。それではですね、今度は下の方外していきたいと思います。はい、忘れがちなのがですね、こちらナンバーを外して、この裏にもこちらクリップあります。ここも外さないと外れてきませんね。はい、外れました。今度は下行きたいと思います。はい、下はですね、こことですね、もう一箇所対照的な場所のこちらですね、この2箇所、ここをとりあえず外していきます。はい、それからですね、リアバンパーのフェンダー側の境のところですね、ここのところにもクリップありますので、こちら外します。はい、このようにですね、ボルト2本とクリップ8本、こちらの方を取り外しました。はい、あとはですね、ちょっと半ば強引にですけれども、この境目をちょっと引っ張ってやると外れてきます。はい、こちらの方も同じように外側に引っ張ります。はい、でこのような形で外れてきます。それではですね、ちょっとこちらの方のね、へこみはちょっと別動画でどんな感じで戻っていくか、やっていきたいと思います。それではですね、一応こちらバンパーの脱着、デイズのですね、バンパーの脱着のこちらで終わりにしたいと思います。今日もご覧いただきましてありがとうございました。